1回戦 D グループは7フレまで終え、三浦と縄が1ピン差のトップ争い。それをおよそ10ピン差で久保田が追う展開で、ゲームは終盤第8フレーム。お願いと言ったら、ここもちょっと薄くなりましたね。この今投げたレーンで最後の第10フレーム目投げるんですね。なるほど。6フレームもダメ、8フレームもなんか食い違ってきた、テンフレちょっと勝負かけなきゃいけないので、1か8かがちょっと出てきますから、三浦大チャンスです、はい、7フレでストライクが来ています。ここはしっかりかけましたね。その分でもテンピン、テンピンが残りますね。ナワは縦2本、後ろにこれピンありますので、危ないと、フレームということになりました。現在シリーズポイント19ポイント2位ですが、どうなるか。さあ三浦、ここもしっかりとマークしました。まあ、唯一ね、全てマークを続けています三浦です。さあそれを見た久保田です。さっきスプリットが出た17番、厚めに行ってのスプリットでしたので、薄めにどうしても行きたくなるでしょうね。そのあたりがあっと、やはり薄めに、薄めすぎちゃったというところが出ましたよ。しかも5本カウントでカウントダウン、そうですね、2番4番5番7番8番ですので、スペアの難しさも出てきました。なるほど。さあどうか、ここら辺難しいところですが、トップペア取りました。9点を投げるのに一番苦労していくのは生と久保田でしょうね。三浦が気持ち的には安心してますけどもね、はい、ただ油断はできません。そうですね、はい、さあ生、あ、出たという言葉ですが、どうか。テンフレームがもう心配なだけに、自信がないだけに、今ここではストライク絶対必要だったはずなんですよね、生プランとしては。三浦です。あっと今ピンがずれましたが、残念ながらカウント9ですね。ですね。縄と久保田にまだまだチャンスがあるということですね。はい、さあここは大事に時間を取ってテンフレーと向かっていきます。のかも分からなくなりました、はい、さあ久保田チャンス、是が非でもストライクが欲しい。第9フレームの1投目です。さあどうか、来たか、とテンピンが残った。3選手とももう自信持ってテンフレ投げきれないという状況はもう醸し出されてますね。なるほどね、はい。あっと大丈夫か、そうです。さあいよいよテンフレに入っていきます、はい、まあ、仮にですけども、縄も久保田もストライクを次出すと仮定すれば、はい、三浦との差一品差になるんですよね。そうですね、はい、それから久保田は三浦1位との差が6品差になるんですよね。6品差の中で今ひしめき合っている中で、まず縄から投げるんですよね、はい、この17番薄め薄めときたので、今度厚めものすごい勝負かけにいくかもしれません。さあテンフレの1投目どうか、テンフレの1投目どうか、すごい冒険しました。この大事なところでまずは1投目ストライク、これで今三浦と1品差ですよ。これを見た三浦、さあどうか。プレッシャーかかってますからね、ここでどれだけの投球できるかも彼女のこの1年の進化のところ見てみたいですね、はい、どうか。いやーっと、なんとスプリット、これが P リーグの奥深さといえば奥深さですね、なるほどね、洗礼を受けましたね。
縄が逃げ切れる体勢に入りました。はい、さああと2投あります。あー縄の2投目、はい、お願い、ここは来たー。いやさすがと言っていいですね。坂井の卒業で一緒に投げたいというところも含めて、はい、うん、最初から投げているこの P リーガーのベテランの意地が出てきましたね。はい、平行ピンでもチャレンジしてほしいですね。あ、そっちに行きました。これでオープンとなってしまいました。この結果182でフィニッシュということになりました。さあ縄、お願い、さあ、ここは9本。さあしかしこれで202でフィニッシュということになりました。縄明久保田が3つ全部ストライク持ってきましても198止まりですよね。はい、1位通過で縄になりますのでポイント3が加わる。はい、ああ、倒れた。ならラッキーですね。はい、遅いよ、遅いです。本当にそうですね。から縄はシリーズのチャンピオン決定戦の方への進出1枠取れたんじゃないでしょうかね。はい、そうですね。ちょっと薄めですが、ということで、まあ、この結果 D グループ勝ったのは縄、準決勝進出を決めました。全フルでダブルを決めた縄が5大会連続の準決勝進出。 A グループの酒井が最初のワイルドカードを獲得した。この結果縄がポイントを22に伸ばし初のチャンピオン決定戦出場を決めた。残り1枠を争うポイント争いからますます目が離せない。あの4番ピンがずれてしまってスペアを取らなきゃいけないっていう状況の時に、あそこでやっぱり力が入って手振れで持ち直せば大丈夫っていう気持ちでいて、大丈夫って思ったのが空回りしちゃいましたね。やっぱりラッキーのようなストライクしか出なかったり、最後までつかみきれませんでしたね。難しかった。もう手振れ身を削る思いで本当に投げました。もう渾身の自分の引き出しをどこを投げたらいいかという。準決勝はもう一度ちょっと気持ち新たに、ボールとか投げるラインももう一度考え直して挑みたい